ラリーズ。皆さんこんばんは。ラリーズ編集部の山下です。全国高校選抜卓球大会の取材2日目です。男子が交代校でベスト8が出揃いました。まずは予選 A から D リーグはご覧のような結果となりました。6連覇中の愛工大名電を筆頭に、すべて 3-2 勝ちと大接戦をものにした埼玉栄、粒揃いの選手を揃える希望が丘、関西の強豪上宮が予選を突破しました。続いて予選 E から H リーグの結果はご覧の通りです。前回大会ベスト8の静岡学園、島根の名門校出雲北陵、安田学園との接戦を制した三浦学園が予選を突破。明秀日立は前回3位の鶴岡東を下しての通過となりました。続いて I から L リーグの結果はご覧の通りです。北陸の U 遊学館はオール 3-0 で、浜松修学者も堅実に勝ち上がり、岐阜の富田も予選を突破しました。 L リーグでは前回大会ベスト8の明徳義塾と東山が対戦し、明徳義塾に軍配が上がっています。最後に予選 M から P リーグの結果です。明豊対実践学園ではインハイ3位の実践学園高橋選手を明豊の木塚選手がカットと攻撃を織り交ぜ粉砕、その勢いのままに予選を突破しました。近畿王者の育英はオール 3-0 で通過、岡山の関西は接戦をものにして予選突破、前回準優勝の野田学園も決勝トーナメント進出を決めました。決勝トーナメント1回戦では愛工大名電、希望が丘、出雲北陵、明秀日立、遊学館、明徳義塾、明豊、野田学園が勝利してベスト8入りを決めています。21日は決勝戦までが行われ、優勝校が決まります。愛工大名電の7連覇となるのか、他校が待ったをかけるのか、今から楽しみです。高校選抜は全試合ラボライブでライブ配信が実施されています。ぜひご覧ください。ラリーズのサイトで速報もしています。そちらもぜひご覧ください。すでに各学校に潜入して取材したい気持ちが高まっていますが、最終日まで大会取材頑張っていきます。ご視聴ありがとうございました。ラリーズ。